ちをリカバー、回復してくださるから。私たちの心にどんな傷や痛みがあったとしても、神様は完全に私たちを回復してくださる。だから今日も喜びますということを与えました。続いての曲なんですが、 My life is in your hands。 私の人生は神様の手の中で守られてます。だから今日どんな思いがあったとしても、もう泣いちゃうようなことがあったとしても、今日も神様の手が私を守ってくださり、私を癒してくださる。だから今日も喜びます。今日もあなたに歌います。私たちは心配しなくていい。
レルヤ